セガスモフェラーリはい、サイグス幼虫がなびら、リュウビアイビン。今回やるゲームは、セガから出ているアウトラン 2SP。これね、今回やるハードはね、プレステ2なんだけど、自分が録画して使っている機器、なんかコンポジット入力対応で、そのファミコン、スーパーファミコン、プレステ2とかで使える線が使えるんだよね。それで、ちょっと今回お試しで、やってみようかなと。プレステ2のゲーム実況で、懐かしいドライビングゲームを引っ張り出したというわけでございます。で、これ、今回単発実況なんだけど、もしこれ、うまくいけば、今後もちょっとプレステ2の懐かしいゲームとかをできたらいいなとか、ちょっと思ってます。まだ計画段階ですけどね。で、今回のこのゲーム、アウトラン2、セガから出たんだけど、ゲームセンターで2003年に初めて出たんだよね。で、その後2005年に Xbox とかで移植されて出て、2007年にプレステ2で出てます。今回のゲームね。なんかセガサターンとかドリームキャストとか、懐かしいハードがあったよね。セガタ三四郎とかの CM わかる？藤岡弘さんがやってたやつ。もう、年代バレるんだけどさ。知ってる人は知ってる有名なフレーズね、CM。セガタ三四郎、セガタ三四郎。セガサターンはないから任天堂スイッチでファンタシスタオンライン2クラウド無料で遊べるよ。広大な宇宙を舞台に冒険できるオンライン RPG さ。ちょっと画面は荒いけどね、贅沢言うな、最近のガキはね、なんで無料でやるっつって贅沢だよ、もうそんなこと言われたらね、もうお家に帰ってママのおっぱいでぶってろ。っていうかね、ママのおっぱい吸えるだけでもさ、もうラッキーだよ。俺ですなんかな、もう大人の事情があってね、そう簡単に吸えないからさ、もう仕方がないからね、親指加えてさ、チュパチュパチュパってからやってんだよ。もう右に曲がりたい、左に曲がりたい、右とか言って、キャッキャッキャッとかやってるからさ、そういえばさ、セガって言ったらさ、なんか任天堂の、なんかミニファミコンとかミニスーパーファミコンとかで成功してるでしょ。あれの成功わからんけど、影響受けてかわからないけど、なんかメガドライブもセガのね、昔出してたハード、あれも出るっていうんでね、なんかたくさんソフト詰まってさ、これガセじゃないよ。でもね、ちょっとわからないけど、セガだけにガセじゃないんだけど、俺もちょっとした聞いた、ちょっとだけなんかニュースで見たんだよ。だからあんまり情報は確かじゃないけど、俺責任振るなよ。わかんないけど、それでも実況しろっていう話だよ。実況しろっていうね、CM、わかる？懐かしいよね。じゃあアーケードモードやっていこう。これ久しぶりだからね、ゴールできるか心配。できれば一発の実況でやりたい。今のセリフ何度も喋りたくないからさ。で、Dino で、マニュアルはコントローラーだと難しいからね。オートマかな。昔はね、ハンドル、そのコントローラーとかも買ったんだよ。今そこまでの情熱はないな。普通のモード。でね、このゲーム、ご機嫌なナンバーを自分で選べる。楽しいよ。珍しいよね。ドライブンゲームで自分で曲選んでさ、走ろうなんていうのさ。見てる人はね、俺はこれが好きとかあるかもしれないけど、ここはもうね、僕の好みで選びます。じゃあこれで。で、ゴールの方が A, B, C, D, E っていろいろあるんだけど、上のゴールが簡単、下のゴールが難しいってなってるんで、チキンの俺は左の方から走っていきます。走れるかなー ?GO! さあ、わがまま、金持ちの彼女を右に向けて、いよいよスタート。ハンドルじゃないからちょっと緊張してる。おお、早速危ないところ走ってる。やばい、戻らないと。いかんよ、もう。よし。おお。やばい、なんかね、実況しようとするとさ、ハンドルが。やばい、ここは失敗できないぞ。よし。左行くよ。もう、ほら。なんかね、なんか喋ろうとして意識すると、コントローラー実するからさ、緊張しちゃうんだよ。上にね、なんかほら数字出てるでしょ？
あれカウントダウンしてるからさ、あれがね、なくなる前にゴールしないと、ゴールできないんだよね。で、ちょっと初実況だからさ、このゲームのさ、なんかゴールはしておきたいよね、1回ぐらいは。当然1人だとね、黙々やってるからさ、ゴールは別にできるんだけど、喋りながらやろうとするとさ、もう、やべ。でも頑張って実況してないとね。もう風景綺麗でしょ？うん。ちょっとコンポジット入力だからさ、最近入るの HDMI じゃないから、まあね、それはしょうがないんだけど。まあでも、昔はこれでもさ、すごい綺麗でね。いやもう本当に、気持ちいい、綺麗すぎて風景がね。でも行動ではね、もちろんあんまりスピード出したりね、ドリフト走行とかしちゃダメだよ。そういう走りはね、もうゲームで発散してよ。それも運転するし。おう、まお、滝、ナイアガラっぽい滝が見える。美しい。こういった風景をね、見ながら走れるのが楽しい。アウトランは本当にいろんな風景を楽しませるために、いろんなコースがね、世界中旅してるようなフィールドとかコース用意してるんだよ。うわ、ドリフト。彼女も手振ってる。アウチ。これゲームの SE じゃなくて俺の声ね。避難中だったらあがーって言えって。いやー、そんなもう余裕ないよー。それが飛んでる。それしか言えねえのか。もうハンドルに集中して喋れない。昔はさ、ゲームセンターで上手い人だけがね、なんか奥のコースに進めるからさ、先のコースいいなーって見てたんだよね。見たことないコースとか絶景のコースが出てくるからさ、俺なんか下手だから、いつも似たコースの同じ風景しか見れないんだよね。上手い人にだけしか見えない世界がある。羨ましい。でも家庭用機はタダだから200円出さずに見れる。よいしょ。ちょっと久しぶりだから音楽も聴いちゃった。曇り。晴れた。爽快。ゴールいけるかな。初実況でゴールちゃんと行かないと。大丈夫かこれ。18秒プラスされたけど、あんまり遅すぎるとね、プラスされても少ないんだよ。よっしゃー。お願いします。一発で行かせてください。ちょっとやばい。今のピストルでやばいよ。ドリフトしてるけどそんなにスピード出てない。よし、次のカーブドリフト気をつけろよ。ほら、ライバルカーに負けんな。やばい、体勢立て直して、このドリフト。次右、左、右。やっぱりやると思った。おい、あれだよ。おっしゃ、いける。これならいける。いけい。ゴー。勝った。実況やりながらだって疲れた。エンディングです。皆様、イケメンと金持ちお嬢様のモアイ像とダンスを踊ってる。ちょっと待ってー、やれみたいなね。まあこんなね、リア充カップルのね、もうドライブンゲームなんか見たくないでしょ。でもね、まあ最後にね、イケメンの男の子がああいう3枚目みたいなオチを見せることで、
リア充じゃない人も Best ふーっ Outrunners. と笑えるということですよ。まあそこら辺もね、ちょっと俺好きだったね、なんか。 Game over. というわけでですね、まあこんな感じですよ。いやー、久しぶりのドライブゲーム楽しかった。っていうか実況しながらだから疲れた。実を言うとテイク5です。もう、ゴールできなくて。ゴールの旗の手前にキュッていつもゲームオーバーってさ、疲れたよ。もう汗かいた。すごい汗かいた。というわけで、これで終わりにしたいと思います。まあよかったらね、プレス2持ってる人は引っ張り出して遊んでみてください。とても気軽にできる、楽しくできるドライブゲームでね。いいですよ、ストレス解消に。高級車も乗れるしね。ゲームの中だけでは、もう、ゲームの中だけでも乗りましょうよ。うん。それじゃあ、今回はこの辺で、また、マジュン沼屋リュウビでした。